やっぱりここは何にも変わってない。写真撮りたいがやろ。美しい高知を舞台に描かれる淡い夏色の小さな物語。ずっと変わらないここが大嫌いで出て行ったのにね。俺たちも変わるよ。ふるさとは私の未来でした。小夏日和。